グッドコーチを目指して、不適切な行為をしないために。この動画ではグッドコーチの具体的なイメージと不適切な行為をしないためのヒントをお伝えするとともに、ケーススタディ動画の活用方法をご紹介します。まずグッドコーチとはどんなコーチでしょうか。日本スポーツ協会ではそのグッドコーチ像をまとめています。ご自身がイメージされるグッドコーチ像と比べつつ、目指すグッドコーチ像を確認しましょう。またポイントは、すべての内容ができる人となっている点です。知識や技能、考えを備えているだけではなく、それを表現や実践できることを重視しています。日本スポーツ協会では、スポーツの価値やスポーツの未来への責任を自覚し、プレイヤーズセンタードの考え方のもとに、暴力やハラスメントなどあらゆる反倫理的行為を排除し、常に自らも学び続けながらプレイヤーの成長を支援することを通して、豊かなスポーツ文化の創造やスポーツの社会的価値を高めることに貢献できるものを公認スポーツ指導者として認定しています。このうちプレイヤーズセンタードとは、プレイヤーを取り巻くアントラージュ自身もそれぞれのウェルビーイング、良好幸福な状態を目指しながらプレイヤーをサポートしていくという考え方です。プレイヤーだけでなく、全員が主役だからこそ、互いが互いを認め高め合うために、それぞれが学び続け成長することが不可欠という考え方です。ここからはグッドコーチとして不適切な行為をしないためのヒントをご紹介します。まず不適切な行為とはどんな行為でしょうか。日本スポーツ協会では、公認スポーツ指導者を処分する際の登録者等処分規定において禁止する行為として、これらの行為を挙げています。暴力、暴行、暴言、性的といった虐待や各種のハラスメントはもちろん、無視やネグレクトによって指導を怠り放任するような行為も不適切な行為となります。その他にも、不適切であったり不合理であったりする指導やルールや法律等に違反するような行為が該当します。ここで注目してほしいのが、本人が直接的に行為を実施しない場合についてです。他の指導者などの第三者に指示をしたり手助けしたりするなどした結果、その第三者が不適切な行為を行った場合も不適切な行為となります。また同じチームで指導している第三者が不適切な行為を行った際に、その行為を放置したり適切な対応を行わなかったりした場合も不適切な行為となります。次に不適切な行為の状況をご紹介します。日本スポーツ協会が開設している相談窓口に寄せられた内容を行為ごとにカウントし、全体に占める割合を示したグラフとなります。2015年度から2021年度にかけて、明らかな暴力行為は 38% から 13% に減っており、減少傾向ですが、暴言やパワーハラスメントは増加傾向となっています。寄せられる件数も年々増加していることからも、プレイヤーと保護者の意識やコーチの指導方法を見る目が変化したことの表れと言えるでしょう。それでは、不適切な行為はなぜ起こるのでしょうか。そのヒントとして、組織犯罪研究者のクレッシーが提唱した3つの要因、動機、プレッシャー、機会、正当化が揃った時に不正行為が発生するという不正のトライアングルという考え方をご紹介します。スポーツにおける不適切な行為の場合、例えば動機、プレッシャーは、勝たせたい、勝ちたい、勝たせなければならないといったようなものです。次に機会は、体育館のような第三者が見ていない当事者同士の閉鎖的な状況などです。最後に正当化は、行為者自身の過去の経験などから不正そのものを正当なものとして認識したり、不正なものという認識が少なかったりする状態です。3つの要因、動機、プレッシャー、機会、正当化が揃わなければ、不正行為は発生しにくくなります。そのため、いずれかの要因だけでも防ぐことができれば、不適切な行為の発生を抑えることができると言えます。
ケーススタディ動画では不適切な行為の発生を抑えつつ、さらなるグッドコーチングを目指していただくため、ワークブックも活用しながら、皆さんが置かれている環境や皆さんの考えなどを客観的に振り返っていただきます。具体的には、皆さんが日頃のコーチング活動において直面することが多いと思われる内容を取り上げ、グッドコーチならどうするか、バッドコーチならどうするかを考えていただきます。不適切な行為を伴うコーチングが不正解であることに疑いの余地はありませんが、コーチングが行われる状況は刻々と変化するため、絶対的な正解はありません。皆さんもプレイヤーズセンタードなコーチングを意識して、グッドコーチを目指しましょう。